じゃーん、ついに完成。お友達ロボット、シルバー君試作1号機。俺の名前はテーズ。子供の頃からのロボット好きが高じて、このシルバー電線を立ち上げた若き経営者。そして、夢は大きく、億万長者なのだだだだ今はまだ元請さんの無理難題に振り回される、途方な下請けですけどね。2ヶ月後。今度の海外出張は大成功。シルバー君大ヒットの夢もマジか。哲くん、今すぐ来てくれたまえ。いや、ですが俺は。色気無用、直ちにそこにライナー。いやー、哲くん、2ヶ月も徹夜で修理作業ご苦労さん。また壊れちゃったよ、これ。ということで、今回の修理代は5円。何かの間違いじゃ。だって、そう、これは次世代型家庭用ロボット、ミドボ作成のため、君のところの特許製品を使って作った50億文字だ特注品。だがしかし、50億だろうが特許機械だろうが、こんなに頻繁に調子が悪くなるようじゃ、鉄くず当然の不良品だろうが。ちょっと待ってくださいよ、高尾さん。俺何度も言いましたよね。そいつは精密部品の塊なんですから、扱いは丁寧にお願いしますって。何？もしかして壊れたのは俺のせいだとでも？いえ。じゃあ、悪いのは君が作ったこの機械と君の修理の仕方、だよね。だって、俺が技術部の部長なのは社長の娘婿だからってだけじゃなく、理工学部卒という学歴があってこそ。まあ、成績はあれだったけど、腐っても理工学部卒。俺の扱い方がまずかったのが壊れた原因だってことは分かったらやん。だけどさ、このところさすがに修理させすぎたじゃん。これ以上修理でかさむと、社長に俺が無能と思われちゃうからさ。俺のポケットマネーでちょちょっと解決させてよ、哲くん。そういうわけでの5円。火があるのがそっちなんだから仕方ない。たとえ5円でも払ってやるだけ、俺って良心的だろ。何が良心的だ。下請けはな、元請けに無償で奉仕して当然のロボットじゃねえんだぞ。元請けだからってこんな応募をいつまでも続けられると思うなよ。絶対許さん。トラブルバスターだ。5円でも何でもいいっすけどね。そもそもそんな修理の依頼受けてませんが。だって俺、この2ヶ月は海外出張してましたからね。どういうこと？いいかりか！どういうことも何も、あの時部長にお伝えしたじゃないですか。あの時？安全確認を怠った部長が工具箱にけつまずき、派手にすっ転ばれて、この50億の特許機関に正面衝突した2ヶ月前のあの日あの時です。テツさんから海外出張の予定があることは伺っていましたので、早く修理を頼むべきですと私、お伝えしましたよね。記憶にない。では、証人として工場長をお呼びしましょう。田中さん、私はあの時、部長にテツさんの海外出張のこと伝えましたよね。ええ。で、我々も早くテツさんを呼んでくださいとお願いしましたが、部長は、バストラ重工の社員ならこのくらい自分たちで何とかしろと無茶なことをおっしゃりテツさんを呼んでくれませんでした。そうだった。俺よりランクの低い大学でのこいつに、部長のせいでまた壊れたとか責められて、ガチンと来た勢いで確かそんなこと言った。仕方なく、なんとか自分たちでできる調整をしながら、ミドバスの作成を続けていましたが、この機械の核はテツさんの作った超小型の特許モーター。我々に修理なんて無理ですから、完全に動かなくなってしまうのは時間の問題でした。部長はなぜか、田中さんたちがどうにかこうにか作業を進められている様子を見て、テツさんが修理に通っていると勘違いされているご様子でしたね。これまでこの機械を俺が壊す。テツが修理に飛んでくるの繰り返しだったから、今回はうっかりそのつもりになってたんだ、俺。2ヶ月の海外出張を、2ヶ月修理に通うに、脳内変化しちまってた。じゃあ、ミドバスはどうなるんだ？ 2 週間後にも社内発表、3週間後には納品なのに、なんでこんな大事なことを報告しなかったんだ！はあ？私は部長の指示に従ったまでですが。同じく。生意気な奴だべ。とにかく、今は修理だ。テツ、さっさとこいつを修理しろ。お断りでーす。俺にとってバストラ重工さんは初めてのお得意さんでした。その恩義であんたの無茶ぶりにも付き合ってきましたが、無償の労働を強いられちゃもうおしまいですな。下請けにだって五分の魂、ナメクジにも角なんすよ、高尾さん。それではグッバイ、アデュー、お達者でー。
無理ってなんて、実際の状態を見もしないで断るなんてどういう了見だ。もしかしたら君になって、いや、優秀な君になら直せるかもしれないじゃないか。あ、くそ、切りやがった。光君、そっちはどうだ？修理を引き受けてくれる奴はいたか？ダメですね。テツさんの特許モーターが使われている機械の故障だとお伝えした途端、断られてしまいます。皆さん口を揃えて、それはテツさんにしか直せないとおっしゃっています。どいつもこいつも役立たずばかりだな。これまで散々仕事を回してやった恩を忘れがって。どうすんだよ。鉄の特許機械が治らなきゃ、ミノバスの完成がどうなく。2週間後の車内お披露目も、3週間後の納品も絶対無理じゃん。こんなことが社長にバレたら。今度ばかりはさすがにまずいでしょうね。ミドバスはうちの営業部が何年も粘りに粘って勝ち取った、あの超巨大企業、緑電工からの大口受注ですから。部長のいいところって顔だけですし、奥さんにも愛想をつかされるかもしれませんね。さっきからなんだ君のその態度。こうなった原因の一端は、俺への報告を怠った君にもあるんだぞ。俺の秘書として、もっと真面目に解決策を考えるべきだろ。では申し上げます。今すぐテツさんに心から謝罪してください。特急料金を多めに上乗せした修理代で誠意を示し、助けてくださいとテツさんにお願いすることが、部長がこのピンチから脱出できる唯一の方法です。それのどこが解決策だい？バストラ重工の技術部部長にして、社長の娘婿、次期社長候補ナンバーワンのこの俺が、機械いじりしか取り柄のない鉄に頭を下げるって、絶対に、いや、ダメだこりゃ。ミノバスへの納品が遅れたら、バストラ重工の明日が危うくなるっていうのに。早めに転職先探すか。社内発表当日。結局修理工が見つからなかった。できてないだと完成は間近なんですが、例のシルバー店さんの特許機械の調子がまたまた悪くなったりしちゃいまして。だったら修理を頼めば済むことだろう。今まで一体何をやっていたんだ。それがですね、ですが、最近は我が社より海外を優先しててですね、つい最近まで長期の出張に出かけてまして、それで修理が間に合わず。また調べればすぐにわかるそう直そう。シルバーデンさんの技術力に最初に目をつけたのは我がバストラなのだから、融通を聞かせてもらえるよう交渉するのも君の仕事なんだぞ、高尾君。とにかくすぐに修理を依頼するんだ。この際修理代はいくら高くついても構わん。いいか、何が何でも来週の緑重工への納品には遅れるな。くっそー。なんでこの俺様がわざわざ鉄の工場へ出向かねならんのか。あれ、高尾さんじゃないですか。お宅との取引は全て終了しているはずですか？何かご用で？なんだその。俺、今忙しいんで、用があるなら早く言ってくださいよ。なんだとはい、誠意と社員ね。見せますや見せたらいいだろ。喜べてつくん。例の君の特許機械、あれの修理を再度依頼しに来てやった。しかも、今回は特急料金超マシマシの500万手だぞ。そうじゃない胸を張るな、頭を下げろ。床にこすりつけるのごとく深く神戸を垂れろ。この小さい工場は、まだまだ自転車操業なんだから、こんな大金の受注はありがたいだろう。どうかね、鉄くん。うちと君との仲じゃないか。で、実際に修理が終わったら、うちと君との仲じゃないかってまた声に戻るんでしょ。お断りでーす。俺は事前化じゃないんで、ただ働きはノーサンキュー。さあ、お帰りはあちらへどうぞ。嫉妬権のくせになんでその人を舐め腐った態度は。ブー、激しくブー。オタクとの関係は終わったんで俺はもう下請けじゃありません。だいたい人を舐め腐ってるのはあんたの方でしょう、高尾さん。この工場は確かに自転車操業ですよ。どんな大口の依頼を受けても研究開発費でほぼパーですからね。それでも俺は頑張ってるんですよ。俺の作ったロボットで日本中、世界中の人を幸せにしたいって夢があるから、毎日歯を食いしばって頑張ってるんですよ。そんな俺の血と汗と涙と夢がパンパンに詰まったこの工場、チェスセーだの自転車操業だのと見下されるのは、どうしようもなく気分が悪いっすよ、高尾さん。しかも、この前の海外出張で予想以上に取引先が増えたんで、バストラ重工さんからお仕事を恵んでいただかなくてもどうにかなっちゃうんですよ。だからね、
あんたからの依頼なんて受けません。絶対に受けません。お前なんか、こっちから願い下げた覚えたろよ。絶対に後悔させてやるからな。帰るぞ、光くん。見事な負け犬の遠吠え聞かせてくれてありがとうよ、高尾さん。スカッとしたからもう二度と来んなよ。高尾さんはあんなんでも、バストラ重工には恩があるから、火事場泥棒みたいな真似をするのはどうかと思っていたが。よし、やってやるか。そう、鉄の代わりになる奴はいないのか。ダーリン。パパから何か大変そうだって聞いたけど大丈夫そう？大丈夫だ。全然大丈夫だ。いやなんだか元気がない。恋女房の歩みにはちゃんと分かっちゃう。今晩ごちそう作って待ってるから、頑張ってね、ダーリン。楽しみにしてるよ。どこが大丈夫なんですか？奥様を通してカツを入れてくるということは、失敗は絶対に許さないという社長からのプレッシャーですよ、きっと。納品が遅れたら、とんでもない額の違約金が発生しますからね。わかったな。だから今日言って鉄の代わりを探してるんじゃないか。そんな人は、日本中どこを探してもいないと思いますが、頑張ってください。私は刑事ですので、失礼します。相変わらずそんな生意気だから、いいことを言うじゃないか、光くん。そうだよ、日本にいなけりゃ、外国の業者に頼むまで。いたぞ、発見！報酬次第でどんな仕事も引き受けます。我らグレートジーニアスにお任せあれか。あからさまに潜りっぽいが、この際目をつぶろう。ここまでデカデカと恥ずかしげもなく天才集団と書いているからには、腕に相当の自信がおるはず。社長から勝利にはいくら使っても構わないとお許しも出てることだし、早速ピッポッパッと。納品。いかがでしょう、緑子社長。お気に召していただけたでしょうか。とても。特にこの可愛らしいフォルムがたまりませんな。年齢やアレルギー、マンション規約などでペットを飼えない方々の新しい家族となり、癒しを提供する次世代型家庭用ロボットミドバス。これはヒットしそうですぞ。いや、よくやった、高尾くん。ありがとうございます、社長。一時はどうなることかとヒヤヒヤしたぜ。領収書をシルバー電産のものに偽装することまで頼んだから、ぼったくられたけど。まあ、俺の金じゃないし、結果オーライ。しばらくした。一体どういうことか説明してもらおうか、高尾くん。何をでしょとぼけるな。ミドバスのことに決まってるだろう。発売直後から不具合が続出して、緑重工はミドバスのリコールを決めたそうだ。緑重工の調査によると、原因は例のシルバーテンサーの機械で作った部品の不具合とのことだ。そんなはずは、確かにちゃんと直してもらいましたから、5000万も払ったんですよ。彼はこう言ってるがどうなんだね、テスク。君は最近海外に取引先を広げているそうだが、まさか5000万では不服で、わざと修理の手を抜いたのかね。いやー、手を抜くも何も確かに修理は頼まれましたが、俺、引き受けてませんからね。まずい。見苦しいぞ、テス君。責任逃れのための言い訳かね。光君、すぐに工場長の田中君を呼んできたまえ。工場長、鉄君の特許機械の修理、あれは誰がやったんだね。我が社の今後に関わる重要なことだ。はっきり証言してくれたまえ。はっきりは無理です。部長から鉄さんが夜間に特艦で修理してくれたとは聞きましたが、実際に見たわけではないので。夜間？なぜ夜間なんだね。鉄さんは忙しい人ですからね。急に修理を頼んでも昼間の対応は難しいので、いつも本来の営業時間外の夜間に来てくれていたんです。いつもだと高尾君、君は下請けの会社に対しそんな無茶ぶりをしていたのか。違います。誤解ですよ、社長。夜間に呼んでいたのは、ミドバスの制作作業の邪魔をしたくなかったからでして。いや、一番邪魔だったのはあの機械を雑に扱ってしょっちゅう壊していた部長の方でしたけどね。社内発表に間に合わなかったのもそもそも全部部長のせいでしたし。おい、その言い草はなんだ。バストラ重工の全工場を束ねる技術部部長に向かって言っていいことじゃないぞ。そんなこともわからないのか。しまった。ついカットして社長の前だってことを忘れてた。光君、彼は普段から周囲にこんな風な態度をとっているのかね。はい。どうい、光君。特に下請けさんに対してふんぞり返っていますね。お父さん、目が怖いですよ、目が。可愛い一人娘が続婚の伴侶ということで判断が鈍ってしまっていたが、
どうやら彼の言葉を鵜呑みにしない方が良さそうだな。だから、俺は修理なんかしてませんって。では、この領収書を書いたのは誰なんだ？よく似てますけど、それは俺が書いたもんじゃないっすね。ほら、サインもハンコ、鉄じゃなくて鉄心になってますよ。説明してまえ、高尾君！この領収書を書いたのは誰なんだ？まさかとは思うが、二郎三流のふざけた成績でも一応君は理工学部卒。最初から哲君に罪をなすりつけるつもりで、自分で適当に修理をして、5000万円を着服したわけじゃないだろうね。あ、そういえば、依頼に来た時、修理代は500万って言ってましたよね。差額、ポッケないないする気だったのか？そんなわけあるか！俺はな、自分の能力に見合わない地位を陰で嘲笑われてる鬱憤を部下とした受けをからかうことで晴らしてただけだ。しかもな、社内の奴らには法部部に訴えられる可能性があって怖いから、光くんみたいな気の強い奴には手加減してた小心者なんだぞ。自慢じゃないか。会社の金を着服するような度胸は俺にはない。だったら5000万は誰に流れたんだ？それはですね、ばかりじゃわからんよ、高尾くん。いい加減観念して白状したまえ。はい、外国の潜り業者です。何？君はそんな怪しげな連中と付き合いがあったのか？違います！誰も修理を引き受けてくれなかったので、めちゃくちゃ頑張って闇サイトで探したんです！腐っても理工学部卒なんて。そんな無駄なところで頑張る前に、どうして哲君を説得する努力をしなかったんだ？だって、お父さん、俺はバストラ重工の技術部部長で、社長の娘婿ですよ。次期社長候補の筆頭なんですよ。ボロッチ町工場の最大経営者なんかに、頭を下げたくなかったんです。まあ、確かに俺の工場は居抜きで買った年代物でお世辞にも綺麗とは言えませんけどね。だけど、高尾さん。あんたのその人間性の方がよっぽどボロッチいってもんですよ。全くもってその通りだな。そんな、お父さん。その呼び方は金輪際やめてもらおうか。実のところ、君の少年には薄々気づいていたよ。だが、娘可愛さで見て見ぬふりをしてきてしまった。その結果がこのざまだ。緑重工から一体いくらの損害賠償請求が来ることやら。それよりも何よりも、今回のこの騒動で地に落ちた我が社の信頼が回復するまで何年、いや、何十年かかるかと思うと、後悔してもしきれんよ。身内の恥だから、領収書の件は公にはしない。その代わり、君には自分のしれかしたことの責任を取ってもらわねばならんな。責任って、どうやって？会社から出て行ってもらおう。無論、我が家からもな。娘が君と結婚したいと言い出した時、人生のパートナーを顔で選ぶなんともっと強く反対するべきだったよ。そんな、心を入れ替えますからどうかチャンス。この高尾、バスラ重工の技術部部長、ひいては次期社長にふさわしい人間に必ずや生まれ変わってみせますから。高尾くん、君という奴は、本当にどうしようもない愚か者だな。哲君や工場長らに付して詫びるならともかく、真っ先に出てくるのがそんなくだらない保身の言葉とは。しまった、間違えた。ごめんなさい、すみません。許してください。この通りです。どうかおじしよお前に悔しがる自信はない。バストラ重工を倒産の危機に追いやったことで、高尾さんは奥さんにあっさり愛想をつかされ離婚。そして、会社も当然解雇。その後の風の噂じゃ、なんと潜り業者から日雇い仕事をもらって食いつないでる日々だとか。まあ、こういうのもある種、縁はいなもの、味なものってか。で、一方の俺はというと、ミドバスが失敗すると踏んで、大急ぎでお友達ロボットシルバー君を完成させて、緑電工に売り込みに行ったらこれが大当たり。未だに経営不振にあえいでいるバストラ重工を尻目に、緑電工はあっという間に復活。ミノバスのリコールを決めた時には、正直もうダメかと思いましたが、我が緑電工は鉄さんに救われましたぞ。いやいや、緑電工さんから適切な報酬をいただけたからこその結果ですよ。お互いウィンウィンということですね。ま、人間関係で大事なのは誠実さってことだよな。だろ？